どうも皆さんおはようございます、ワードです。今日はですね、2017年の4月の29日です。日本一周の旅19日目と表示されてますが、20日目です。20日目入りました。よろしくお願いします。リアトツ人数38名、おはようございます。じゃあ移動します。朝5時到着だったんだけど、5時19分に着いたね。早かった。寒っ。東北より寒いじゃん。なんだこれ、東北より全然寒いよ。めちゃめちゃ寒いっす。雨降ってんのか、降ってないか。うわー、なんか懐かしいな。帰ってきたよ。なんか懐かしいっすね。コブラさんおはよう、ワードツー、おはようございます。新宿でございます。新宿でございます。帰ってきました。どうも。疲れた、マジで。帰ろう。新宿だわ。20日間ずっと家に帰ってないのもんな。そうだね、新宿だね。やっぱ空気くせえな。空気がね。新宿駅超でかいわ。新宿駅超でかいよ。あれは、新宿駅超でかいよ。何言ってんの？多分日本で一番でかい駅じゃないの。あれは一つの出口で、まず、ここにも地下鉄があるし、新宿の、今何個あんだ？ JR は、西口、東口、今のが東南口、で、新しい四つ目の口があって、超ばっかでかいんだよ、コブラさん。多分ね、ビルが密集してるから遠近感狂ってるだけ。新宿駅は迷路だから。は？何お前、ニュースペーパーってやつ何？気持ち悪いんだけど。どうだろうね、変わったかな。東南口ってやつね。今の、今映ったのは東南口っていうやつで、今から家の方が向こうの方なので、あ、都庁とかある方なんで向こうの方に行きます。ああ、赤になっちゃう。御苑前の弥生軒。わかんないな。おはよう。ホテル泊まりはお金かかるね。うん。お前だよ、クズは。気持ち悪いんだよ。来んな。おめえみたいなゴミ相手にしてねえわ。二度と俺の放送来んな。歩道の広さが東京。そうかな。歩道狭いよ。むしろ駅前だから広いんだよ。ここは工事したの、最近。ここ1年ぐらいで。超狭かったのよ。気持ち悪いんだっつうの、お前。なんなんだよ。てめえには関係ねえだろ、ニュースペーパーとか。気持ち悪いよ。おめえ来んなよ。不愉快だわ。てめえみたいなゴミにコメントされると。消えろ。ニコ生じゃねえんだよ、ここは。そうだね、街ごとに全然違うよね、空気がね。全然違う。はい、ブロックでーす。二度と来んなよ、ゴミ。
はい、ブロックでーす。50名さんおはようございます。おはよう。島根の空気が素晴らしかった。やっぱね、田舎の方行くと空気きれいだよね。仙台が都会だったな。隣の人にバスで話しかけられたよ。なんか町会議のチケット取れるかなと思って検索してたら、町会議行くんですか？僕も行くんですよって若い男の子に。そうなんですかって言って、多分ね、仙台満車だったんだけど、みんな若い男の子だったの。オタクっぽい。あれ全部ね、多分町会議だと思うよ。本当に。そうだよな、地方から10万人集まんだもんね。そう。へいっ！おはよう、ネムさん。リンチおはよう。おはよう。あ、風船ありがとう。アイタムありがとう。ああ。へいっす！車で高速バスで6時間ぐらいなんだね。5時間半ぐらいか。うちの家の裏が山で、前が田んぼだからコンクリートの新宿で。コンクリートジャングルだよ。コンクリートジャングル。でもなんか違って見えるね。新宿が違って見えるよ、ちょっと。日焼けしたね。俺もびっくりした。真っ黒になってるよ今。日にすごい焼けてる。ちょっと新宿がなんか故郷っぽくなってるね。帰ってきたって感じがするね。いつもの新宿が違って見えるよ。なんて読むんだろうこれ。あどつ。まだ考えてないね。仙台から仕切り直すかどうかは。まだ考えてないです。とりあえず今日、今日と明日だね。マックインさん、わどつ。我が家に、まだ我が家じゃないけど、見慣れた風景ですね。ちょっと違って見えるけど。大嫌いだった新宿が懐かしいです。
こ行こうかな。多分ね、のんちゃんが家で待ってるんだよね。新宿はね、いいよね。新宿はいいですよ。特に今日は土曜日でしょ。誰もいないよ。静かな街だよ。総会議でリア突たくさんあるといいな。今日からゴールデンウィークなんだ。ゴールデンウィーク、いや、西新宿は人いないよ。だってここオフィス街だもん。ホテルとかオフィス街だもん、ほら。ここは上場企業の会社とかばっかりだから。あと、都庁があるから、そこに都庁があるんだけど、見えるかな？見える？そこ。官僚じゃなくて、なんだ。区の人、区じゃない、東京都、都、なんだ。都の人が働いてる。うん。この辺は、歌舞伎町とか全然性質が違うから。ヒルトンホテルとかワシントンホテルとかそういう高級ホテルばっかりのエリア。だから、会社が休みだから誰も、この辺の人たちは土日休みだもん、完全に。働かないよ。よし、もうちょっと。もうちょっとで家だ。いやー、足の小指まだ治んねえな。痛い。親指じゃない、小指折れてんだよ。まだくっつかないね。痛い。ね、治ったかな。みっちおはよう。おはようございます。おはよう。転んだんじゃなくて、捨て頃の練習中に怪我したの。バカプレゼントありがとう。蹴った時に小指が折れちゃったっぽい。そうだね。新宿から行く感じだね。とりあえず一旦家帰るけど。よいしょ。
ハートココありがとう、ゆかりん。ありがとう。タバコ吸おう。おお、花火ありがとう。6月10日は頑張りますよ。うん。賞金が出るらしいよ。ファイトマネープラス賞金もプラスするって言われた。MVP 取るとさらに賞金だって。粋なリスナーさんがいるん。粋なスポンサーさんがいるよね。なんか、支援者の方が現れて、試合勝った方だけに賞金出すって。あと、勝った方と MVP 取った人。まあ、金額は発表されてないんだけど、行きだよね。ねえ、やる気出るよね。楽しくなるよね、うん、MVP の額も上がる？もともと額はなかったんでギャラだけだったの。要は勝っても負けても出演料みんな同じ額っていう風に決まってたんだけど、 MVP の額が上がるって MVP がもともとなかったからね。MVP はドレスさんじゃないの？わかんないけど。へえ、増えたんだ。さらに増えたんだ。へえ、すげえ。誰が取るんだろうね、MVP。ヒカルくんか、ドレさんか、ベンジョ太郎。この三つぐらいじゃない？可能性があるのは。今日は新宿ですよ。はじめまして、白竹陽さん。新宿です。朝日です。よし。タバコ吸おう。ここでいつも練習してんの、この公園で。シャドーボクシングはこの公園でやってんの。うん。俺の最寄りの駅は、西新宿5丁目っていう駅だから。ユーミンおはよう。あそこで練習してんの、あの自販機のところで。あの木が後ろにいつも映ってるでしょ。
新宿区内だけで駅15個ぐらいあるんじゃないかな。多分それくらいあるよね。新宿区の中に駅が。ゴジラ前って何駅？JR の新宿駅の、東口かな。うん。新宿はこの辺は、ワンルーム6畳ぐらいで14万とか。12万から16万ぐらいの幅じゃん。ワンルーム。まあ、新宿の中でも一番高いエリアだからね。芸能人とか住んでるからね。俺は6万のアパートだよ。俺は6万。相場がだいたいそれくらいっていう話だよ。もうすげえ奇跡的な物件を見つけたの。ああ、地区どれくらいなんだろう、わかんない、全然。そういうの全然気にしないからさ。ハトじゃなくてね、スズメ。スズメ。初会議行くよ。うん。どうだろうね、スズメ多いね、やっぱり。カラスはだいぶ減ったね。スズメかわいいよね。いやいや、全然全然。失礼なんて。風船ありがとう。おはよう。森さんおはよう。もう並んでんの？早くね。ね、ポンスケさんはゲストで呼ばれてんの？花火ありがとう。早く起きて。
北海道来てくださいね。早く起きて。うん。ありがとう、ミッチー。北海道行ったらアイラとコラボしたいな。アイラってコラボやるのかな。アイコさんおはよう。そうだね、北海道楽しみだね。起きて5時？早く来てってこと？優先権持ってるんだ。へえ。川崎洋平がどうしたの？洋平くんどうした？北海道どうだろうね、まだ見て。カラスが遊んでるよ。カラスのつがいが遊んでる。百名さんいらっしゃい。もうあと5分で家だね。スケジュールは何も組み立てないのがミソです。僕は未来と過去はないと思ってるんで。初見さんいらっしゃい。面白かったらフォローしてね。好きな人と好きな場所で好きな時に好きなことを好きなだけやるって。未来のことは考えても無駄だと思ってるんで考えません。おはよう、チヨ。おはよう。バカ33個ありがとう。うん。過去と未来のこと考えても意味ないでしょ。いいね、朝運動してるわ、みんな。うん。そうそう。未来のことでも過去のことでも悩みたくないじゃん。時間の無駄だと思ってるから、今やりたいと思ったことをやるっていう。今できることをやる。ひたすら。今しか考えない。風船ありがとう、ミッチー。リーワード2、おはよう。色黒くなったね。今、新宿だよ。
モンタンどうだろうね、寝てんじゃないかな。わかんないけど。起きてるかね。そうそう、町会議。町会議でリアとつまっち。仙台若い人の満席だったよ、車。そうだね、ノンタンお留守番。うん、二日間行こうかなと思ってるけど。リアトツありそうじゃない？結構。わかんないけど。若い人が多いかな。客層違うかもしんないけどね。初日でダメだったらもう、他のこと考えた方がいいかもね。当日券ってあるのかな？おはよう、にゃんこ山さん。一つ増えると嬉しいね。いっぱいね。いや、20日間だけど、だいぶ勉強になったよ。バッテリーのこととか、服のこととか。何を持って行って何がいらないのかよくわかった。すごく勉強になったよ、今回。当日券あるんだ。本当に？じゃあ、中入ってもいいかもね。ポンスケさんはツイキャスで放送やってた？他サイトでの放送大丈夫なのかな？やってみないとわかんないね。俺はバカだからさ。体験しないとわかんないんだよね。肩痛えな。キャスだった。そうだね、荷物整理もできるね。ツイキャスやってた。ねえ、学びが多かったよ。やっぱ旅人がマントが必要なのがよくわかった。本当に昔の旅人がマントつけてる意味がよくわかった。あれ防寒具だし、寝袋にもなるんだよね。布団なんだよ、あれ。マントは重要だわ。プレゼントありがとう。もうすぐ着きまーす。着いた。何も変わってないな。高速バスだよ。ああ、よかった。花が咲いてる。よかった。花っつうか。緑が復活してるわ。旅から帰ってきたら葉っぱ一枚もなかったんだけど、よかった。
よし。ただいまー。おかえりなさい。あー、お答えたんだ。うん。いい匂い。ありがとう。おうちの匂い。おうちの匂いだ。ただいま。何見てんの？また韓国ドラマ見てんの？疲れた。重てえ。ああ。ご飯食べよう。何もないよ。なんか食べ行こうよ。うん、ああ疲れた。安心感だね。日焼けしたでしょ。だいぶ。太った。太った？うんそうそう。ガタイ良くなったよ。旅って本来痩せるはずなのにね。太って帰ってきたよ。美味しいものいっぱい食べた。いっぱい食べた。ホヤがうまかった。昨日ホヤ食べて。初めて食べたホヤの刺身。あの、なんだっけ。三陸、なんとか。ティッショだい。落ち着くねやっぱりね。家は落ち着くねモンタンと会うの何日ぶりだろう ?10 日ぶり ?1 週間ぶり、うん、あ、チャンダンの匂いいいな。ありがとう、抱いてくれて。うん、はい、おはよう、和骨。あ、力が抜けた。力が全部抜けた。お湯とガス止まってない、うん、ネットは大丈夫。全部繋がってる。支払い全部やっちゃおう。そうだね。彼女の手料理食べたいけど。いやー。おはよう。家だよ。戻ってきた。やっぱ家だね。カズおはよう。いやー、たまんないね。疲れたー。ドッと来るわ。どっと疲れが来た。一旦寝ようかな。ん？どうした？ご飯食べたから寝ようかな。クマすごいでしょ。寝れなかった。寝れなかったバスは。やっぱほら、あれがあるから。あの、なんだ。パニック障害あるから。人が多いところでは寝れない。うん、都会は一人で寂しいよ。東京は一人だと寂しい。知り合いがいないと寂しいよ。何体いるよ。何体いるね。足洗おう。よいしょ。荷物の整理とバッテリーとカメラとか機材のチェック整理して、まあとりあえず紹介儀二日行って、そっから考えよう。うん。うん。ちゃん最近全然俺の放送見てないよ。見てる？あんちゃんも太ったよ、ちょっと。ねえ、これ、マガタム買ったの。マガタム持ってて。持ってた。マガタムいいよね。あんちゃんも太った。ご飯食べて偉い。よし。家っていいな。全然ホテルはねくつろげたけど、
やっぱ家っていいな。あー、いいわ。ご飯食べ行こう、じゃあ。うん、朝ごはん、オラ晩ごはんだけど、総会議って何時までやってんだろう。なんか早く終わるみたいだ。何時からかは知らない。いや、あの帰宅ラッシュのところでリアと期末やろうかなと思って、うん、終わる時間かどうかな。朝もうめちゃめちゃ混むから、うん、一昨年行ったのかな。着替えて平気？え？着替えて平気？うん、カメラ向こう向いてるからいいよ。疲れた。よいしょ。よいしょ。モビルスーツ？はぁ、あ、はぁ、あ、いやいや、俺の家、俺の家、自宅です。自宅ですよ。懲戒期は18時までか。何時頃行こうかな。バッテリーが多分4時間ぐらいしか持たないから、2時ぐらいに行こうかな。のんちゃんも一緒に行こうよ。行かないの？クマがすげえな。何が食べたい？何でも。え？何でもいい。何がいいかな。何やってるかな。あー。ターリーカレー食いて。ターリーカレー昼ぐらいからずっとやってない。うー、疲れた。ねえ、一緒に行きたいけど、のんちゃんが行きたくないって。一旦仮眠取ろう。飯食って一旦仮眠取るわ、俺。おー、ともちゃん久しぶり。最近来なかったね。時間帯が合わなかったか。どうもどうも、花火ありがとう、ともちゃん。できたよ。できた、準備。うん、てか、東京の方が東北より寒いってどういうこと？朝だから寒
からじゃないの？朝だからかな。いや、朝も東北よりも寒い気がする。じゃあ一旦切ります。皆さんお疲れ様です。ご飯食べて仮眠取って、町会議でリアドツマツやります。お疲れ。おやすみ。花火たくさんありがとね。おやすみなさーい。お前コメント欄荒らすなよ。バカとかハゲとか書くなよ。なんでお前動画の内容も見ねえで、お前。バットボタン押してんだよ、もう。